さん、こんにちは。つれづれ北海道チャンネルへようこそ。今日は、札幌の奥座敷の奥、宝平郷温泉に来ています。ここと札幌駅を結ぶ直行便、カッパライナーに乗ります。かわいいスペシャル塗装で、好感度抜群ですね。前回動画、札幌駅宝平郷温泉の逆方向です。上鉄バスのカッパライナーは予約制で、前日までに予約がない便は運休となります。ウプ主が乗ったこの便は、利用者が多かったようで、2台での運行となっていました。5月1日から10月31日までは八犬山登山口経由、それ以外は国道直行とルートが少し変わります。このバスは、八犬山を回ります。見えている山は、朝日岳、598.1m です。道路の反対側には、夕日岳、594m があります。どちらも、1時間程度で気軽に登れる山で、ウプ主も登って動画にしていますので、興味のある方は見てください。上鉄バスの定山傾斜湖です。
車庫はないのに車庫とはこれいかに、と、突っ込みたくなります。ご乗車ありがとうございます。この車は、札幌駅行き直行便、かっぱらえなあ号です。次は、定山渓です。小金井では、降車できません。Thank you for riding with us today. This is a direct bus bound for Sao Paulo Station. ご乗車ありがとうございます。この車は札幌駅行き直行便かっぱらえなあ号です。次は定山渓神社前です。小金井までは降車できません。Thank you for riding with us today. This is a direct bus bound for Sao Paulo Station.ご乗車ありがとうございます。この車は札幌駅行き直行便かっぱらえなあ号です。次は定山渓温泉東2丁目です。小金井までは降車できません。Thank you for riding with us today. This is a direct bus bound for Sao Paulo Station.ご乗車ありがとうございます。Thank you for riding with us today. This is a direct bus bound for Sao Paulo Station. 感谢您乘坐。本列巴士是前往札幌站的直达巴士。下一站是第一饭店前。ご乗車ありがとうございます。この車は札幌駅行き直行便かっぱらえなあ号です。次は定山渓湯の町です。小金井までは降車できません。Thank you for riding with us today. This is a direct bus bound for Sao Paulo Station. 感谢您乘坐。本辆巴士是前往札幌站的直达巴士，下一站是定山西汤之町。
乗車ありがとうございます。この車は札幌駅行き直行便カッパライナー号です。今、定山渓神社前です。小金井までは降車できません。 Thank you for riding with us today. This is a dialogue. 感谢您乘坐本列巴士是前往札幌站的直达巴士，下一站是定山西神社前。左側の道路とトンネルは、11月1日午前5時に業用切り替えられ、今走っている道路は工事通行止めになります。そして令和4年度には工事完了、4車線化されます。上鉄バスをご利用いただきまして誠にありがとうございます。この車は小金井由八軒山経由札幌駅前行きカッパライナー号です。札幌駅前までの所要時間約1時間ほどを予定しておりますが、途中交通状況により到着が遅れることがございますのでご了承ください。車内は全席禁煙となっております。空調はただいま室温23度の自動運転を行っております。
上の方から風が出ているかと思いますが、吹き出し口の隣にございます黒いレバーで風の量の調節ができますので、お好みに応じてお使いください。乗務員は安全運転を心がけておりますが、やむを得ず急ブレーキ、急ハンドルを使うこともございます。皆様の安全のためシートベルトの着用をお願いいたします。本日札幌駅前までご案内いたします乗務員、上鉄バス川沿い営業所川崎と申します。安全運転に努めてまいります。どうぞよろしくお願いいたします。この後車の方は途中八景山南口を通過いたしますと、次はすすきの南一条西三丁目終点札幌駅の近く、百松橋でこの橋を渡った先にカムイ岳の登山口があります。次は小金井です。お降りの方はお仕事でお知らせください。山頂がとんがり岩の、まるで怒ったスーパーサイヤ人のような山が八景山です。高さは498メートルで、1時間程度で登れる初心者レベルの山です。ただ山頂付近は断崖絶壁で、年に何人かは滑落しているので危険ではあります。この山の登山動画もアップしているので、見てください。この先、
八犬山のどてっぱらの八犬山トンネルを通ります。北電と山発電所への送水管です。収穫後の水田です。札幌でこれだけの規模の水田は、ここだけと聞いたことがあります。萌岩ダムです。正式には萌岩発電所取水堰というそうで、水はここから地下送水管を約10キロ通って、萌岩発電所の発電に利用されています。
ちばしは硬いし山水環境です。浄水場からの水を市内に送り届けるためのものです。
この先右側に、上鉄サービスセンターがあって、その奥に、広大な川沿い営業所が隠されています。バス君のねぐらですね。札幌の名門校の札幌藻岩高等学校です。大泉洋さん、杉村太蔵さん、金井優子さんを輩出した高校です。何より偉大なのは、YouTuber つれづれ北海道を輩出したことです。冗談はさておき、札幌の進学校実施に入るのは確かです。バスは川沿いアンダーパスに潜り込みます。この大規模アンダーパスによって、交差点の悲鳴が出るほどの渋滞が解消されました。ウプ主がバスに乗務していた頃は、こんな最新兵器はなく、超渋滞にブイブイ言いながら耐え忍んでいたのを覚えています。至る所で発生する大渋滞は、北海道の冬の風物詩とも言えますね。ここは藻岩山の尻尾にあたる軍艦岬です。札幌市内には、軍艦なんかあるのか、あっぶねえな、と驚かないでください。山裾の張り出しが、軍艦の姿に似ているとのことから名付けられたもので、大砲などは装備していないので、大変安全な山です。北海道内で、街を一望できる山に、100万ドルの夜景函館山がありますが、そこは戦争時代、要塞化して大砲を設置、一般人立ち入り禁止と、物騒な歴史を踏んでいます。今でも地下塹壕などが残っているようですが、やはり立ち入り禁止のようです。この交差点を右に行くと、橋を渡ったところに、上鉄バス藻岩営業所があります。かつての市営バス藻岩営業所で、ウプ主が運転手だった頃に所属していたところです。規模は半減しましたが、本丸の建物はそのまま利用されています。山裾にちらっと藻岩発電所の導水管が見えます。先ほど通ってきた藻岩ダムからの水が、ここに流れてきています。あの高さから導水管があるということは、藻岩ダム取水堰はもっと高いところということですね。札幌は豊平川が表土を削った扇状地で、定山渓から石狩に向かって下り傾斜となっています。大通りからは極めて緩やかな平坦地で、大通り公園は海抜わずか20メートルです。札幌駅北口あたりまでは、大昔海だったと小学校で習ったのを覚えています。ちなみに藻岩ダムは海抜154メートル、豊平峡温泉は海抜341メートルもあります。
札幌市営路面電車の起動式を横切ります。
車ありがとうございました。すすきのです。ご乗車ありがとうございました。次は南一条西3丁目です。お降りの方はブザーでお知らせください。 Thank you for riding with us today. We will soon arrive at 南一条西3丁目。 Please press the button when you wish to get off.3丁目です。ご乗車お疲れ様でした。次は終点札幌駅です。料金は運賃表をご確認の上、お降りの際、運賃箱にお入れください。IC カード、敬老優待乗車証、または福祉乗車証をご利用の方は、カード読み取り部にタッチしてください。お降りの際、お忘れ物のないようお支度願います。本日は、上鉄バスをご利用いただきまして、誠にありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。Thank you for riding with us today. We will soon arrive at the Sao Paulo Station Terminal. Please take all your belongings with you. Thank you very much for using Jotetsu Bus. We hope to see you again.終点札幌駅到着いたします。ご利用の際、車内にお忘れ物はございませんよう、また足元十分お気をつけの上お降りください。本日は上鉄バス、カッパライナー号をご利用いただきましてありがとうございました。終点札幌駅です。上鉄バスが仲良く並んでいます。無事、札幌駅に着いて、この動画はおしまいです。カッポンが、また乗ってねえと笑顔を振りまいています。JR バスが、わしも取ってけろうと前を横切っていきました。では、これでさよならですよー。